その男は一匹のポケモンに憧れた。そのポケモンの名は巨大ポケモンレジギガス。ネット上では切っ先神殿の粗大ゴミとまで言われている。伝説を追うその男の背中にはバカなりの流儀があった。今回はこの男に密着する。ならしぎ。史上初となる独占インタビューが許された。そして明かされた心の内。まあやっぱロマンですよね。隠された力っていう感じで。よきよふんふん。プロフェッショナル、伝説を追う者。撮影初日、開口一番、意外なことを口にした。やっぱり特性が弱すぎる。それは誰もが知るレジギガスの致命的な弱点。5ターンの間攻撃素早さが半減するって、レジ系を想像した王ですよ。なぜそんなレジギガスに惹かれたのか理由を聞いてみた。やっぱ男ってでかいものとか強いものが好きじゃないですか。そういうところですかね。大陸を縄で縛ってそのまま引っ張り動かしたっていう伝説がレジギガスにはあるんですよ。憧れますよね。のどちんこを揺らして下ベロの奥の部分を連続して殴る。専用技は握りつぶす。映像を見返しながらイメージトレーニングに励む毎日。寝方はもちろんレジギガス。自分はまだ大陸を引っ張ることもできませんし、ギガインパクトを放つこともできません。ですが確かなことが一つ言えます。スロースタートは弱い。